愛之助先生。島田は今集中治療室にいる。まだ意識が戻らないの。複雑骨折の上に頭も打ってて、予断を許さない状態だって。なんでそんな、なんか無性にイライラしたの覚えてんだけど、なんか急にみんな変だった。その電気を消してくれたのが咲坂さん。咲坂さんが機転を聞かせてくれたおかげで本当助かった。あの時兄貴は何かのカウントダウンをしていた。ごめん、愛之助、私も行かなくちゃいけないところがあって、愛之助、ごめんね、そばに入れなくて。おやすみ。これも兄貴が立てた計画なら、なぜ兄貴は暴動を止めたりしたんだ。わからない。左目で見えた皆殺しの文字。まだ何か起こるのか。もしもし、ご連絡お待ちしてましたよ、佐山先生。すみません、ちょっと用事があって電話できなくてすみません。お金の件なんですけど、もう少し待ってくれませんか。まだ敵は絶対取るからな。